そうしましたら、ちょっとあちらに、ちょっと移動しまして、一つ一つのこの道具についてまた、お話を聞ければなと思います。ちょっと土間の方にですね、移動いただけますでしょうか。お願いします。そこそちらに出てるのがシャトル。まあ、ご存知の方ばっかりですので説明するまでもないと思うんですけども、まあ、シャトルも私が子どもの頃はですね、こういったような三角木管というのが多かったんですよ。こう頭がラッパ型になってましてね、でこれでまあ打ってますと、このラッパが抜けてきてしまってですね、ここが破損して使えなくなるというようなケースが、まあ、多くなってきて、それから首の形がいろいろ変わってきましたね。丸首になったり、そうかと思うと丸首の上に金をはめてみたり、あるいはこういう下の方を角にして、まあ、だんだんこの首のところを丈夫にするようなふうになってきたんですけども、はい、たくさんありますけども一番最後、最終的にはね、今ほとんどこういってこれトングって言ってるんですけども、これに、まあ先ほども入れたようにですね、こうに入って、このトングっていうのが非常にいたずらするんですよ。もう毎一日に何万回ってこう往復するはたかれるもんですから、でこれはどうしても弱いところなんですね。それで最終的にはそのゴムで押さえようってことで、これはもう金属は使ってないんですけども、これでもって、まあ糸木管を押さえるっていう、非常に安定してますし、管も長く使えるってことで、やっぱり壊れにくくなったりとか、欠点はあったんですけどね、欠点は欠点あったんですけども、やはり、落ち着くところはこれに落ち着きましたね。で今たまたまこの間桐生工業さんで、卒業作品かなんかやるので食器を動かしたいということで、やはりシャトル持ってみたんですよ。この松葉のついたやつをね、でこれと同じのあと 2,3 丁欲しいって言われたんだけど、もうなく作ってるところないし、仕方ないから古いシャトル間に合わせて、まあ、納めさせてもらったんですけども、もうといってこれに変えてしまう、変えてくださいって言いますとシャトルも違ってくるし管巻き機も違ってくるってことで、まあ、やはり今までのものを使うってなればなんとか間に合わせなくてならないっていうのが、まあ、仕事かなと思ってるんですけどね。それでですね、僕非常に興味を持ったのがですね、これなんですけど、これはですね、スルーザーって言って、これはスイスの方の会社が、もうずいぶん前から作ってるんですけど、これお尻に糸を引っ掛けてですね、引っ掛けてっていうかつまむんですけども、これでこうはたいて飛んでいくわけです。ですから、これが全部で何個でしょうか、幅によって違うんでしょうけども、20個ぐらいのこの鉄砲の弾みたいなのがあって、それが絶えずこう高速ではたかれて飛んでいくわけですね。でもこういうブレーキで収まって下へ落ちてコンベヤーでまたこう来るっていう、もうシャトルが20丁ぐらいあるようなもんですから、それが絶えずもう連続して機関銃みたいに飛んでいくっていう、そういうやり方で売り物を売る機械です。これどちらのあれなんですか、メーカーというか。これはスルザーっていう会社で、今はねヨーロッパのスルザー自体はもう生産やめちゃって、日本のトヨタがトヨタスルザーっていう形で生産して世界中に供給しているようです。トヨタって自動車のトヨタ、トヨタ自動食器、まあ、自動車の前身ですね。であとやはりこうシャトルにつきものの猫の毛ですよね。こちらもまだ在庫
持ってらっしゃるということなんです。これも随分やっぱり当時はもう猫側がやっぱり猫の皮何枚か欲しいって言われればもう持ってってですね、お客さんのところで見てもらって品定めをして、じゃ これは色が黒いからダメだとか、もう少し柔らかい持ってこいとかっていろんな注文があって難しかったんですけども、これがみんなそれぞれ鳩屋さんが細く切ってですね、こういうシャトルの管がほずれないようにブレーキですね、糸のブレーキ用に使ったわけです。ですけどこれがもうなかなか手に入りにくくなって、それで人工的な、まあ、ここにあるようなこのスプリングを、これもブレーキなんですよ、こういうふうな形で使うんですけども、この糸を押さえるっていう、はい、そういう、あとはこういう人工の毛です、シール、はい、スーパーシールって言ってるんですけども、これで猫の皮の代用にしたり、あとあちらはちょっと違うみたいですけど、それはね、ウサギです。ウサギはちょっと毛が抜けるってんで嫌がるんですけども、やっぱり猫よりも安く手に入ったんで、それで使われてたんですね。これで最盛期猫の毛皮何百枚ぐらい使ったんですか？そうですね、注文するのは大体まあ70枚80枚って注文すれば入ってくるんですよ。でどこから来てるかっていうとね、これはね前橋の前橋から来てましたよ。どうやって手に入っちゃう、何枚って言ってもちゃんとね入ってきましたね。意外に三味線ぐらいしか、まあね、これでもやっぱり非常にいいですよね。ウサギじゃダメなんですか？ウサギではちょっとやっぱりね、毛が抜けたり柔らかすぎたりしてね、一番いいのはリスがいいんですよ。ですけどね、リスなかなか小さいでしょ。それで取るのに散弾銃で取るとめてね、穴だらけになってくるんですよね。で、先ほどはたくっていうふうにおっしゃってたんですけど、はい、それがあの辺りのものになるんですか？そうですね、これが昔からのこの皮ピッカーって言ってるんですけども、これでですね、まあ、管の入ったやつをこう叩くわけですね、まあ、こんな形で食器にセットされてまして、これでバーッと叩くわけですね。これもなんかいろいろな種類があるみたいなんですけども、最初はやっぱりそのなんか何ですか、これはね、牛皮、水牛の皮だって言ってるんですけども、まあ、これは一個一個手作りでこう作ってたんでしょうね。でこれが非常に昔はもうこれとステッキの消耗点がもう本当にピッカーを20個持ってきてください、ステッキを50本持ってください、そういったような消耗の一番 の問題だったんですけども、これが樹脂が樹脂で作るようになりましてね、でこれになってからは非常に持ちが良くなりました。ただ当たりが強くて管がほつれてしまうとか、シャトルが響いちゃうとかっていう欠点もあったんですけども、やはり耐久性考えるとほとんどがこのヘキロンピッカーに変わってしまいましたね。であとあちらの棒についてるのが先ほどのマブという、そうですね、この長いのがマブっていうタイプの、はい、レピア食器で使われてるやつです。これはどういうふうに糸の受け渡すんですか？これはね、まず左側から、あ、右側からこれは出てくるんですけども、はい、こういう形で糸を加えるんです、はい、でこのままいいですか、それでね、真ん中までこっちからもこう出てきまして、はい、こういうセンターでこうなってですね、だから全然これでももうあれですよ、もうこれしっかり食っちゃうんですよ、こうやって、もうだからこれが初めなかなか
スルッて抜けてしまって真ん中の受け渡しが難しいっていうね、やっぱり あったんですけど、この加えるところに溝をつけてみたり、いろんな工夫して、いろんな糸を使えるように改良されてきました。これなんか長いのと短いのがありますけど、これもまた種類が違うんですか？これはまあ食器の幅が2メートル25とかですね、180とか150とかっていう、そのシャトル食器の幅によってこれは長さ変わりますから、頭の部分はそんなに変わりませんけどね。で、その後このこれは ER の、これが ER の、 ホイールなんですけども、まあ、K 型に近い、まあ、あまり回転出さないで折れるっていうかね、まあ、こんな程度のもんですよ。随分ガタガタしてますよね。ガタガタがあるんですけど、この程度で大体まあ130ぐらいまでの回転でしたら、問題なく使えますので。先端の部分はだいたい同じような。そうですね、つかみ方は同じなんですけど、これはもう片方から、はい、真ん中の受け渡しがないもんですから、いきなりこれでもって加えてきて、それで運ぶっていうだけですから、非常にまあ、簡単な構造ですよね。受け渡しがトラブルの元ですから。しかも真ん中でやるってことはもう、手の加えしようがないわけでしょ。これはもう一回加えたらもうそれで端まで来ちゃうんですから、非常に使いっていうことですね。でこちら側のあれですかね、より新しいものな、これはだいたい400回ぐらい出る機械になると、このくらい精密なホイールになるんですよ。先ほどだとやっぱりこんな随分遊びもあるみたいですけども、やっぱりそれほとんど遊びないですからね。ないですね、やっぱりこれぐらいじゃないとこう安定して、やっぱり高速400回以上出す場合にはもう相当この部分が一番のやっぱり消耗部品、消耗するとこですから、ガタでもあったらすぐ壊れちゃいますね。いや、しかも軽くて、丈夫っていう、まあいい素材ができて、おそらくこれカーボンが含んだナイロンか何かの素材でできてるんだと思うんですけどね。すごい精密な加工してますよ。全部ここに金属はめ込んであるんですから。まあ、これなんかはもうただ樹脂、ね、だけですけどね。これも大体300回ぐらい出る機械です。ER とは違う、やっぱりヨーロッパの機械なんですけども。今こちらちょっと足元にあるもの、例えばそれだと思いますよ。まあこういう形だ。そうですね。これ大体溝にもやっぱりいくつも種類があるみたいですからね。いろいろありますね。これ大体300ぐらいの回転で折れる機械です。これは。